階段の壁がないと思うんですね。抜けるところに階段がある。ですから何もない状態で、炎がもうそのまま2階に上がっちゃってると、そういう感じだと思います。俺だからガソリンをまいた位置が本当に最悪のところで、玄関と螺旋階段とそれから従業員の出入り口、その3つがあるところの本当近くで爆発してますから、ここ従業員玄関、それから玄関っていうのが使えないと、吉川さんおそらく